というわけで本日のゲストは沖合亮太郎さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いや、沖合さんとこうやってがっつり喋るのも、はい、久しぶりというか久しぶりです ね、きっと、昔のコメンタリーとか、それこそラジオとかでは何かではあったかも あったと思うんですけども、一番最初にご一緒したのが、オーバードライブという私にとっての初主演でありあれは20歳ぐらい、そうですね、21ですかねの時かな。しかも初レギュラーだったので、もう何でしょう、同じ現場に毎週行けるという喜びあるよね、同じ役を演じさせていただける喜びっていうのがまずあって、すごいこう人見知りで緊張しいでみたいな部分があるんで、でね、あのこのラジオカジキのラジオ劇場の本放送の方でも話しましたけど、僕はまあ子供の頃からおげさんのね声とお芝居、まあ作品拝見してて、そうですよ、だってあれもこれもですか、そうあるよね、でまあ目指し始めてからは、あの自分でそのカセットテープやら MD やらに声をね録音して、これは沖合亮太郎のやつみたいな。ちなみに他には誰がいたの？他には石田さんとか、やっぱその世代の人たち、のをこう作って、まあ、まあ、真似じゃないですけど、あ、こういう特徴があるんだなとか、この人がこういう、まあ、年齢の役やるときってこういう喋り方をあえてしてるんだなとかっていうのをちょっと、まあ、自分なりに研究っていうか結構分析してたんだね。まあ、することがなかったっていうか、まあ、もうその頃は意識して、あ、そうですね、なるほど。僕は中学2年生14歳の時に声優になりたいと思って、でもまだその頃ってそのパソコンとか、インターネットがあるけど、一般家庭にはそんな普及してなかったんですよ。なるほどね、高価だし、そう、当然あのガラケースマホなんかないので、調べ方って言ったら図書館に行くか、図書館に行くか、友達の話聞くか、あとは友達の話聞くか情報として、そうそうそう、でもそれも定かじゃないし、確かにね、図書館も別にそんな声優の本なんてあんまないから、だから俺もね、養成所に入ったのは、アニメージュさんの広告で見てからだもん、はい、あ、そうなんですね、でそう、僕もあの、まあ、だから中学の時になりたいと思ったけどどうしていいか分かんなくて、僕が入った養成所が出してた演技レッスンビデオをお年玉で買って、はい、 お年玉で、そう、もうね、なけなしの小遣いというか、でなんかそのそれに書いてある体鍛える腹筋のやり方とか、こういう風に喋るんですよみたいなのをやりつつ、まあでもなんかこういうことがしたいわけじゃないんだよなというか、やっぱお芝居みたいな、だから高校に入ったら演劇部があって、そこで初めてその声優志望の仲間に会って、僕以外にも 2,3 人いたんですけど、演劇部に入ったんだ。入ったんです。なるほど、じゃあ比較的動き始めは早かったね。そうですね、俺は高校ではね何にもしてなかった。あ、本当ですか。運動部に入ってはやめーみたいな感じいや、その後帰宅部みたいな感じ。あ、でもその頃には一応もう声優っていうのはビジョンではあったっていう話でしょうね。あったけど、その養成所のなんだろう、応募要項みたいな、冊子を取り寄せたりとか、のレベル、それぐらい。1年生の時取り寄せて、2年生何もせず、3年生の時、まあ、進路決めなきゃいけないからもう一回取り寄せて、で親に見せてここ行きたいですはあみたいな感じの、じっくり行きましたね。3年間かけて2回しか行動してないっていういやいや、まあ、それで説得するっていうね。大事な時期ですからね、いろいろ興味あるし、なんかね、何していいか分かんなかったんだろうけど、自分としては、いやでも僕もまさにそんな感じで、だから本当それまでの自分だったら人前で何かやる、まあね、お芝居演技なんて、舞台の上、ステージの上でね、みんなにやって、まあ、感動を与えたり笑われたりっていう、笑わせたりっていう、そんなの恥ずかしくてって思ってましたけど、でもその役者になるんだったらやるしかないと思って入部して、そしたらまあ同志が 2,3 人いて、まあ、結構部員は多い世代だったんですよ。女子が十何人いて、男子は3人しかいなかったんですけど、あ、俺の養成所もそうだったもう最後俺一人だったの。あ、男やっぱね、一、ね、人だよ男子他の学校を見ると本当に新入部員が一人とか二人だったんで、1年生だけですごい多かったんですよ。あの、僕が入部した、なんかそういう波があったんだろうね、きっとね。そう、だからまあ恵まれてたなと思うんですけど、でその時にあの、ね、声優になりたいという友達がいて、まあ、声優グランプリ あの横に同じく、あのこういうオーディションがありますよっていうので、じゃあ受けてみようかって教えてもらって、それに受けたのが高校1年生の夏休みからで、
まあ、半年ぐらいかけて三次審査ぐらいまであって、うん、まあ、最終審査が自分の演劇部の公演と重なっちゃって、それ主演させてもらったんですけど、あらあら、でそっちを選んで辞退して、うん、すげえ悔しい涙飲んでたら、別にも成人式とかぶっちゃったから、もう一回やりますよっていう連絡が後から来て、ありがたいことに二人だけ受けられて合格できたっていうのがあって、そうなの。でそれで高校2年生から、うん、まあ、週に1回高校通いながら、レッスンも通うっていうのが、あの特待生みたいなやつでしょ。そうです、うん、始まっていったので、つってもまあ週1ではあるんですけどね。俺もね、養成所は週2だった。あ、そうなんですか。そう、大阪はね週2で、当時ね2年間だったんですけど、はい、あ、そうなんですね、うんうん、で、まあ、東京はもっと、東京は、月金ぐらいで授業があって、そうですよね、そういうイメージが、うん、いやまあまあ、そういうそんなこんながあっての、うん、で高校卒業してから、まあ時代も含めて、うん、そのやりたいけどやれないとか、はいはいはい、同じ同期だったり同い年だけど、うん、全然仕事に行っててオーディションとかっていう中の5年間ぐらいが、当時の5年間ってやっぱすごい長くて、長いよね、長いから余計ね悶々としちゃうよね。からのラジオ放送でも話した、俺今に言ったんですっけ、あのさっき、そうそう、その話です、ね、そう、それで悔し涙を飲んでからのオーバードライブだったので、うん、いや、お会いして、そのやっぱね、大先輩、子供の頃からの、わあ、この人とこの人、あの声聞いてたな、目の前で聞いてもやっぱお芝居すごいんだなとかっていう感動がありましたし、毎週言うても、その頃だったら俺30ぐらいだよ、はい、いやだからそれが信じらんないんですよ。30、まあ、20年ぐらいだから34、5か、はい、いやー、うん、でもそれよりさらに、だからママレードボーイとかは24、5ぐらいってことですか。23、うわすごいなあだからまあね、その時若干21ぐらいの僕が、うん、そういう先輩方と出会って、うん、ね、毎週やっぱ最初は緊張しますけど、優しいからこう、まあ、いじってくださったり、ね、飲み会行ってるうちに話せるようになって、うんうん、なんかそこでちょっと余計な緊張感がなくなって、初めて自分のやりたいことできたり、言いたいこと言えるようになってっていうのがあったので、ちょっと長くなっちゃいましたけど、やっぱ沖合さんってなんか自分にとってはその自分の目指してた時のなんか憧れの一人であり、初めてその現場でね、レギュラーでご一緒して、まあ半年間見守ってくださった先輩っていうのがずっとあるんです。ありがとうございます。俺もね、はい、まあ、変な話だけど、はい、なんか飲み会があって、うん、とある作品の、はいはい、でスタッフさんが、はい、最近若い子誰かいないの、いい子っていう話になって、はいはい、誰だろう、自分の事務所あんまりピンとこないなって思ってそんなそんな分かんなくて、カジ君とか分かります、カジユキ君っていう話をしたら、嬉しい、でそこにいた鈴村君が、はい、あ、カジ君はいいですよねっていうのがあって、やっぱり同じことを思ってる人が何人もいるんだなっていう時があったの、たまたま。嬉しい、何それ。っていうのがあって、まあでも、まあ、そういう時代だったから、はいはい、カジ君ももう頭角を現してきてたし、そう、同じように認識してる同年代、ちょっと若いけどね、鈴村君ね。いやいやいや、嬉しいです、本当に。そういう時だったなっていうのを、いや、すごく覚えてる。そんな先輩をね、自分の番組にこうゲストさんとしてお呼びできるっていうのも、また個人的には考え深いですし、ありがたいことでございますよ、本当にもう。いや、まあそんな中で、うん、だからまあね、30数年やってこられて、うん、まあ、僕で言うとマレードボーイとかスラムダンクとかヌーベとかありますけど、はいはいはい、まあ、でかと思えばそれから、ね、何年経ってもまた新しく、まあ、主演だったり印象に残るキャラクターをやり続けられているわけで、うん、そういう部分って何でしょう、まあ、自分で何か分かってやってるものではないのかもしれないですけど、求められるっていうのって、うん、でもやっぱ、ね、その自分で考えてというか、はい、もちろん役に自分をフィットさせるっていう作業が大事なわけですけど、うんうん、その必要だった役者存在だって思ってもらうためのポイントってどういうところだと思いますか。難しいよね、だって俺決してその活躍してる同業者の方よりと並ぶような感じではお仕事の分量的にはできてないと自分では思ってるね、ただいろいろご縁もあって、はいはい、華やかな舞台にも立たせてもらったりとかしてるから、うん、はい、そういう風にカジ君みたいに見てくれる方もいますけど、はい、まだまだやれるのにって思ってるとこもある、すごくある。やっぱじゃあそういうバイタリティというか、
まあね、お客さんもいろいろ多分ご苦労されての今というか、うん、があると思うので、ね、選んでもらえたら、まあ、いろんなねタイミングがあってご縁があったら期待に応えようっていうのももちろん思うし、うん、はい、自分なりのアプローチもしたいし、はい、提供してみてどうだろうこうだろうみたいな感じのやり取りも楽しいなっていうのは未だに感じられるので、うん、感じられてるうちはまだ仕事ができるって思う。そんなの聞いてられっかとは要するにね、はい、言えないから、うん、そうじゃなくってなんか柔軟にいろんな意見も取り込めて、ね、自分の身にもできたらいいなと思ってる、うん、いつも、うん、トリコとか、うん、戦国バサラの秀吉とか、はい、まあ、その今まであんまりこう経験がなかったようなまあ、がたいのいいや当時ね、とか挑戦する機会でまた自分の価値観というか、うん、まあ、幅が広がったみたいなお話もありましたけど、はいはい、それこう新しい役柄 が来た時にやっぱそれに挑戦するっていうのはずっと楽しいものですか？楽しいのもあるし、うん、めっちゃ体きついって思ってこれ鍛えなきゃって思うんだけど何していいんだろうっていうのがかなりあった。体への負荷がすごいじゃないですか。そうですよね。まあ、カジ君と現場でしばらく会わなかった時に、はい、カジ君が進撃の巨人を始めて、はいはいはい、カジ君死んじゃうって思ったもん。あれは相当、まあ、これは壊れちゃうよって思ってたの。僕もやってる時無我夢中でしたけど放送後から見てこの人大丈夫かなって。そう、客観的見たらやべえって思って絶対壊れちゃうって思って近くで見るの怖いから見ないって思って見てそれは見てください。ナヤマンが見てしばらく見なくて、はい、でまあ総集編とかを見てるんだけど、はい、ありがとうございます。もうすごいなこれやり通すの大変だな。いやいやいや、でも10年やったんだもんね。そうですね、無事戦、ね、昨年末に、はい、終わりまして10年ですよ。いやすごいわ。でもあれをや続けてこられたっていうのはすごいですよね。まあ経験値として現場の環境もねすごいし、はい、うん、いや携わってでこれって最後まで全うできたのがまずすごいよね。いやありがたいですよね。あれはね本当脱落しちゃう。脱落演者として関わってたら、うん、いやこれは大変だわって思って。ね、いつも 目にするたんびに耳にするたんびに、うん、カジ君で頑張ってって。いやじゃあ最後までやれてよかったです本当に。本当、うん。でもやっぱ本当。ね、出会えてよかったというか出会うべくして出会えた役だったなっていうのは、うん、ね、うん、そうね、ありますね、うん、でそのトリコをやってた頃に、はい、やってた後に、はい、やっぱり喉が疲弊しちゃって、はい、まあ、叫んだりすると炎症を起こすじゃないですか、はいはい、でずっと慢性扁桃炎みたいな感じになって、わで扁桃腺を取る手術をしたんですよ。あ、その時ありましたね。なんか、うん、そうだそう。でそれがあって、タイミング的にその負荷がかかる仕事がちょっと減っていたのもあったりして、はいはい、落ち着いて、はい、落ち着いたので症状的に緩和し、無事に人間に戻れましたって感じは。そのじゃあ時はトリックは一度レギュラーとしては終わって、終わった後かな。手術をしたのは14年の12月ぐらい、うんうんうん、まあ、でもねそういう役もやっていくうちに、まあ、かわし方ってそのネガティブな意味ではなくて、はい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 、こうやればねコントロールできる方法もあったりするんだけど、うん、なんか過密に動いてるとどうしてもね、そうですよね、ケアが難しいタイミングがあるじゃない。どうしても分かると思うけどフルパワーでいられる時なんてほぼないですよね。いないないない。まあ、そんなとこで言うと、まあ、さっきねその、まあ、進撃も僕10年だとか、うん、僕はそのお客さんを見て育ったみたいな話しましたけど、うん、その声優業界の変遷というか、はい、だいぶ形がね変わってきてるじゃないですか、うん、その僕らの時代世代でも、うん、さっきアニメのアフレコは通し見がねとかっていうのが当たり前の文化、うん、全員集まって撮るのかとか、うん、でもコロナ禍でまたそれが変わってもあれば、うん、僕らぐらいがこう何かいわゆるデビューというか、うん、するにはアニメのオーディションに合格するしか、まあ、基本的に道なかったんですけど、はい、今ってこのゲームしかも ね、いわゆるソシャゲとかいっぱい広がってるし、うん、歌とか、ね、ダンスとか、まあ、でいろんなこう才能とか可能性持ってる人が出てきてますけど、うん、そんな中でこれ それ自体はやっぱ喜ばしいことというか面白いことだなと思われたりします。ジャンルの幅が広がったのはいいことだと思いますよね、うんうん、ですよね、うん、その、まあ、こっちから違うフィールドに挑戦する人がいるし、はい、また声優じゃない人がこっちの声のお仕事をやって本格的にっていうこともありますからね、うんうんうん、まあ、フィールドが違って
ってお芝居の捉え方とか表現方法アウトプットは違ってもやっぱ大事なところは同じなんだな。そうじゃない、うん、もう感じるところはね、うん、その表現としてその求められてるところもそのこっちが提供したいっていう思いももしかしたら以前とは違う方向ではあるけど、はい、可能性は広がってるっていう気はするね、うんうん、まあ、需要というか作り手の見せ方っていうの もね形が変わってるからっていうのもあと業界自体も、うん、そのジャンルが広がったことによって声優がいろんなことをやるっていうことに寛容になったよね。確かにね、とっても、うん、まあそれで良しとするかどうかっていうのは、うんうん、まあ、個人の、ね、主義もあるだろうしスケジュール的なこともそうだけど、なんだろう幅が広がった本当に広がったっていうのは、うん、正しいかなと思いますけどね。それがねポジティブな方にね、うん、働いてくれれば万々歳ですね。そうね、うん、じゃあちょっと最後に、はい、まあ、これいろんな先輩にお聞きしてるんですけども、はい、まあ、シンプルに声優冥利に尽きることというか、はあ、声優ならではの喜びとか楽しさってお客さんにとって何ですか。ならではね、うん、ならではって言われてなんだろうな。舞台もねされてるじゃないですか。あ、やっぱ声優だからこそみたいな、仕事をしていく上では、ね、やっぱりね目の前にマイクがあるって落ち着くって感じ、うん、あ、分かりますそれホームだなってマイクくださいみたいな、うん、一番落ち着いて安定してやれる感じしますよね。そうね、うん、ある程度の台本は欲しいけどもはいはい、はい、なんかこうやってねおしゃべりもできるし、ね、うん、とにかくマイクがあればマイクが見えてればわ視界に入らないマイクちょっとどこだろうってマイクどこでマイクに声を当てに行くんだけどね物理的に欲しい。そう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 面白い回答だな今までになかったこれでもそのスタジオで声を発するお仕事が多いってなると必ずマイクが必要になるじゃない、はい、そうですね、うん、モニターも必要ですけども、うん、マイクがあればとにかく、うん、オンリーでもいいからみたいな感じの。いや、わかる。まあね、本当おけいさんのその生い立ちもラジオの方で伺いましたけど、なんか本当にちゃんとしっかり声優っていうものに興味が湧いてそれの勉強してってステップアップしてね今があるっていう。してればいいけどね。いやいやいや、なんかこう結構ね大先輩だと舞台から入って、うん、あね、声優に来たとか、うんうん、今で言うと別の他のことしてたけど結果的に今声優やってるとかっていう方が多い中で、ね、僕はもう最初から声優を目指して声優になったタイプなんで、うんうんうん、その本当に大先輩なんだなっていう感じがしてまあでもカイジ君もね相当ジャンル広がってますからね、はい、まあ、うん、急にいろいろやってみたいですけどでもやっぱ同じくマイクがあると落ち着くというか、うん、やったからこそ声優のその仕事場が自分にとってホームなんだなっていうのを逆にものすごく強く最近感じますね。いろいろ糧にできることも増えたでしょ。そうですね、うん、やってみたからこそ分かることってのは絶対にあったなと思うんで、うん、やっぱそれは大変ではありましたけどやってよかったなと思いますね、うん、いやーちょっといろいろ伺いすぎてしまいましたが、はい、いえいえ、本当興味深い、なかなか普段は聞けない話をお聞きでして楽しみ、また飲み屋でぜひ本当ゆっくりお願いいたします、はい、本日のゲストは桶井亮太郎さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。